オフィスシオン FM しきたりアカデミー。オフィスシオン FM しきたりアカデミーでは、家族葬専門葬儀社オフィスシオンがしきたりや葬にまつわる慣習やマナーをご紹介いたします。本日のテーマは最後の言葉。著名人が人生の最後に残した言葉をご紹介いたします。本日は生の最後の言葉。イギリスの戯曲家の生が病床に着いたのは94歳で、看護婦に、お前さんは私の命をまるで骨董品のように大切にしているが、私はもうダメだ、おしまいだよ、私は死ぬんだよと言い残して亡くなりました。94歳でした。明日のテーマは安らぎ Q&A です。本日の内容はオフィスシオンホームページでもご覧いただくことができます。また皆様からの質問やご意見、ご感想を募集しています。お寄せいただきました方には、木曜日にご紹介しています葬にまつわる体験談集時を超えてを漏れなくプレゼントいたします。そしてもう一つ、グリーフケアの第一人者橋爪健一郎さんの著作お父さん葬式はいらないって言わないでもプレゼントしています。本をご希望の方は本希望と添えてください。ご意見ご感想、そして本希望の方は住所氏名をお書きの上、メールの場合は info@nara.fm info@nara.fm、 ファックスの場合は074224-8422 074224-8422、郵便の場合は郵便番号 630-8334 奈良市西野信也町43、いずれも奈良 .fm オフィスシオンの係まで。お問い合わせは074224-8415 074224-8415 奈良 .fm までお願いいたします。本日は生の最後の言葉をご紹介いたしました。オフィスシオン FM しきたりアカデミー、家族葬専門葬儀社オフィスシオンがお送りいたしました。